皆さんこんにちは。レックの水野でございます。試験、目指して合格目指してですね、今皆さん全力で頑張ってると思います。この時期ですね、やっぱ不安なことも多いと思うんですね。そうですね、やっぱり本気になればなるほど不安だと思います。でもそれに打ち勝たないと合格できないんです。なので、まあ、これからね、本当に受かるぞって、絶対受かるぞって決めて、受かりたいなじゃなくて受かると決めて、最後までね、試験日までね、走り抜けてください。で、やっぱこの時期ですね、皆さん勉強するのに何をやっていいのか分かんなくなってくることもあると思うんですね。で、やっぱりこの優先順位から言ったら、もちろん教材は過去問で、あとは、宅建業法、これも宅建業法20問あって、よく満点狙いと言われますが、実際満点はね、難しいです。18点19点コンスタントに取れてれば満点、19点を20点ってもうすごい量かかるんですよ。でも16点ぐらいだと、多分17、18にするのはもう一押しなんです。で、逆に16点宅建業法切っちゃうとちょっとね、合格しづらいんですよ。民法がね、結構ね、他の資格試験、司法書試験とか公務員試験とかでやってて、で、できてればね、それはそれで12点民法取りましたんだけど、業法13点でもギリギリ受かりましたってなるんですけど、どう考えてもコスパ考えたら、直前期、宅建業法、そして法令上の制限、法令は、やっぱり難しいですよね。覚えるのが大変なんで。ただ、直前期って覚える。今までと全然違うんですよ。今までもう覚えてもすぐ忘れたのが、直前期覚えられます。で、あと今までね、理解とかその勉強するのに3時間かかってたことが、もう1時間以下で多分できるようになります。だからね、効率が良くなるんですよね。で、覚えるのもやっぱ直近やったことは覚えてる確率高いんですよ。そうするとやっぱり業法制限を直前期固めていく。で、民法は全くやんないとね、勘錆びついちゃうし、問題も読めなくなっちゃうから、触れる程度解説読むとかね、そういった勉強はやっぱりセオリーみたいのがあるわけですよ。で、そこで今日後ろに出てるね、これ宣伝みたいになっちゃうんですけど、宣伝みたいというか宣伝なんですけど、必須重要論点演習59っていう、この講座何かというと、全部で2時間半2回あるんですけど、宅建業法と法令上制限1回ずつです。で、これ合否分ける問題だけあります。で、例えば5点セット何を置くかとかね、あとは変更の届出、変更の登録が、そこら辺結構難しかったりするんですけどね。でも理解できない、要はみんなできるところちゃんと直前覚えて詰めていけば、ね、引っからんわっていう、普通の知識で取れる問題は申し訳ないけど自分でやってください。大事だけど自分でやってください。というか自分でできるとかできるんで。で、逆にその合格者は取るけども、不合格者はね、いつも引っかかっちゃうなっていう、結構業法って引っ掛けどころなんですよね。パーッと見ると丸見るけど、なんとかに限りとか覗くとかなって、うわーみたいな、要はね、引っ掛けで、でも引っ掛けパターンちゃんとやっておくと合格者クリアするんですよ。でも合格、なかなか業法って点数にならない人ってさーって読んで流れちゃって外したみたいなんですよ。そういうのがないように合否分ける問題、合格者はもう 80% とかで、落ちちゃう人残念ながら 50% 切っちゃうような、そういう問題ばっか扱ってガンガンガンって潰して、で、業法でも制限でも、誰も無理よ、誰も無理ってことはないですよ。10何パーセントか20何パーセントっていう正答率あるんでね。0% の正答率の問題なんてないので、絶対。当たる人もいるんですよ。でも 25% 切るって、はっきり言って勘ですよ。で、勘よりひどい。だからもっとなんか罠が仕掛けられてるんですよね。で、普通にもう、鉛筆転がして、やっぱ本試験で鉛筆転がしたら怪しいですからね。やめた方がいいですけど、だけど、もし勘でやったら 25% みんな当たるんですよ。だから 50% 切る問題、それはね、合否分かれない。取れたらラッキーだけど、努力して、直前期努力してやるようなところ、もう枝葉のところでね、そんなことまで言うと大事なことがスパンと抜けるんですよ。だからもういらん。だから合格に必要な、要は合格者は取るけど不合格者は落としやすいっていう、そういう問題を徹底的59論点、59っていうのもなんか枝葉があるからもっとあるんですけど、それを詰めていく。で、あとはもう皆さん演習医、もうできることをしっかり潰す。そうすると合格っていうね。で、あと民法ロジック10箇条ってやつなんですが、これね、結構自分で言うのもなんですけど、ベストセラーでもう20年近くやってるんですけど、民法ってやっぱり勉強って暗記しなきゃいけないっていう、そういうのがありますよね。覚えなきゃできないっていう。ところがね、民法って条文で1000条以上ある。そしてさらに判例もういっぱいですよね。で、それを暗記でやるとか言ったら、いやー、これ何年かかるんですかね。でね、どっちかと民法ってどうでしょう、なんかよくわかんないけど当たってたわみたいな、覚えてないけど読んで丸かなと思ったら当たってたと、それです。
これハートで解くって私言うんですけど、でハートで解くってなんかね誤解受けちゃうんですよ。なんか見るのって民法適当にやっててなんかハートで解けとか言ってるみたいな。いや適当じゃ勘ですから。いや適当だったらなもうそもそも口座の借り切り民法いややめましょう皆さんみたいになるので。でもじゃあなんでやってるかって言ったら、いやそれは考え方を身につけていただきたいからなんですよ。でその考え方って10箇条っていうのは、まあ私が勝手に作ったんですけど、その10個ね、考え方を持って問題文挑む。そうすると丸かな当たったっていうのが増えてくるんですよ。要するにこの民法ロジック10箇条って直前期あんまり民法やっても費用対効果良くないんですよ。コスパが。なぜなら だっぴろいところから民法10問。で、権利関係全体でも14問。いやーこれ直前期やってたらもう全然でもしないところ一生懸命やっててなんだみたいな。だから直前期ね権利関係やって運よくね考え方がこうバッチリハマってで民法13点取れて合格の原動力になりましたみたいなそういう方もいらっしゃるんだけど、でも直前期権利関係やった頑張って勉強したその割に点数伸びなかった、伸びなくても合格すりゃいいですけど、もう下手したらねすごい今まで頑張ってて40点オーバーの人でもそのちょっと油断するとダメになっちゃうんですよ。結果がもったいない。だからこの民法のね10箇条って考え方で、この考え方を持ってると聞いたことねえな覚えてねえな、でもこれ流れから言ったらこいつ悪いから丸じゃない当たりとか、いやここまあこれはおかしいだろう脱当たりみたいな、そう言ってね感性で、この感性ってねただのね一般常識じゃないんですよ。リーガルマインドって呼んでます。レック東京リーガルマインド、リーガルマインド法律的な考え方です。でその10本当常識的なことも多いですけど、その考え方とあと判断基準、よく出る判断基準、それを持っとく。あとまあ付録にはなるんですけども不動産登記法、あと区分所有法、これいっぱいありますよね。でいっぱいあるんだけど過去正解誌になってるのとか 2回以上出てるものを全部ね足出してみてました。でそれもうとにかくもう今までやってなくても出るんだから出るとこ捨てるのもったいないですよね。もうそれもこれも一問一答ペアーペアー見てもなんか何とか詰め込めみたいな。そうするとね多分区分所有法と不動産登記法2個中1個取れる確率っていうかまあ多分取れるんですよ。まあ運悪く落としちゃう方もいるかもしれません、ね、ああ昨日やったのに覚えなさいなみたいな。でもこの時期気張ってるからそんなことそんな少ないんですよ。でそうすると権利って知ってます？14の7点で7点目標って言ってるといやいや下がっちゃうから目標はもっと8とか9とかね。で、まあ、10行きたいんですよね権利もね。でもね10目標にするとね直前期も細かいことやらないと10点って構成できないんですよ、計算できないんですよ。で権利関係って本当に点数が見えない。確実に取れるもの賃貸借借借法、あそこはもうね費用対効果抜群、言葉は難しいけどコスパ抜群なんですよ。でそこぐらいですよ、まあ、皆さんが努力して、あと、まあ、代理とかあとは共有とかあと連帯保証連帯債務とかもうそういうなんかある程度ね大体問題出る問題がそこが出たら決まってるようなね、そういったところに注力はいいんですけど、それがところやっぱ考え方持ってないとねっていうね。だからその考え方10箇条それを2時間半でやって、それでもう分かんない問題が出たとしても図を書く、そして考えてみる、どっちがマシかなっていうので当たる確率をガガッと上げるのがこの民法ロジックなんですよ。だからこの民法ロジックってね実はね受けた方両極端なんですよ。両極端なんですけど なんでかっていうと、もう全然民法権利やってなかったのになんか10点取ったんですよロジックだけでっていう、いや嬉しい声ですよ、それってもう勉強してないんだけどとりあえず10箇条頭に入れて、でこれかわいそうだな、あこれこうだな、これもう悪いやつだから方針ない、これ登記しても悪いやつだからとか、まあその考え方でね解いたら当たりまくったんですよと、いや本当嬉しいです。だから全然なんか勉強しなかったからやりましたと、なんか全然勉強してないのにできましたとか言われると努力してもねできない理由があってなんだよとか思うけど、やっぱり自分の講座を受けてもらってそれは嬉しいですよ。で逆に民法ロジック受けたい、ね、その受けた後はいやーよかったです、なんかちゃんと考え方整理できましたって言っても本試験でいやいやこんな簡単なのが正解なわけねえな、なんか罠がありそうだなみたいな、要は深読みしちゃうと全然意味のない講座になっちゃうんですよ。だからこのロジック受ける、ね、そしたら素直に分かる問題覚えて、できる問題はもちろん覚えてやるんですよ、問題アウトプットするんですよ。でも全然分かんねえよ、聞いたことねえよっていうのをそれをこのロジック通りに素直に、ね、うがった見方しないで、ここはなんか罰に引っ掛けてんじゃねえのみたいな、そういうの考えず素直に解いてください。そうすると間違いなく14の7いきますから、
あのそれ切ることはもうない、ちゃんと素直に出せれば、ね、いけるので、まあ、そういったところで民法のまあ緊急避難的にね、もう要はもうどうにもなんねえよっていう、そういった方に抜群の講座なんでございます。ということで、あの59民法ロジック10か条ですね、あのぜひね、あの通信もあります。で、生クラスはこちらですね、10月7日、10月11日10月9日で、59が10月7日、あと11日、夕方、いや、まあ、夜ですね、これ新宿エルタワーというところであります。あと民法ロジック10か条というのは日曜日なんですけど、ね、18時から20時半、これも新宿エルタワー。まあ、私あの生クラスはちょっと新宿エルタワーしかやってないもんで、ね、新宿エルタワーオンリーになってしまうんですけど、ね、まあ、それ以外はあの通信講座にがありますのでね、ぜひね、こちらの方、ご検討いただければと思います。はい、まあ、何はともあれね、皆さん、ね、絶対合格すると決めて、最後までね、苦しいこともあると思いますが、走り抜けていきましょう。それでは皆さん、ご清聴ありがとうございました。